シュート、うん、おー町田合わせてお声元川は3打ってきました、うん、決めてきましたね。いいですね。スライドしたところをしっかりとね3ポイント狙ってきましたね。1本目はデンソーアイス元川が3ポイントシュートをしっかりと沈めました。ひまわり割っていきました。アタック決めてきました。しないから高田、高田の技ありなプレーが出ました。おお、ここひまわり奪っていきました。高田合わせてバスケットカウント。元川ねじ込んでいくがリバウンド、ひまわり得点につなげていきたいところですが、稲井が決めた。高田焼きサイトにはひまわりもいますが、これは会場が沸きますね。うまい。残り時間少ないところ、山本リングに向かっていきますが、ここは電車守りました。はい、よくね元川選手がねしっかりと寄ってましたね。トヨタ自動車にこう流れを渡さないというような気持ちが見えますよね。さあ山本、ここもディフェンス、今度は得点つなげたいですね。そうですね。あー元川さくらのリバウンドショット、今度は決めました。エブリン、この後のリバウンドは高田でした。さあトヨタ自動車は3点を追います。山本のアタック、あーこれも来ない。ここで試合終了のブザーが鳴りました。デンソーアイスが勝利となりました。リバウンド結構大事な試合だったと思うので、それだけ取れてたならまあいいなと思います。マリナヘッドコーチも3月は勝負だって言って、6試合そのまま強いところと戦うって言ってたので、その一発目勝てたのは良かったなと思うのと、まあ続くんですけど、一試合一試合目の前の試合大事に戦っていきたいなと思います。やっぱりスイッチしてくるところでミスマッチが結構できる場面が多かったので、そこでミスマッチの人がしっかりアタックするっていうふうに言われていたので、今日はやっぱりボール持った人が攻めようっていう強い気持ちが見えたのが勝因だったかなっていうふうに思います。勝ち切れたことが良かったですし、ここからの、トヨタ、エネオス、富士通と続いてくるので、まずその一つ目として勝つことができて、みんなにとっても自信になったと思います。中田選手とパオ選手が、特にマウリエブリン選手がかなり抑え込んだ印象がちょっと強くなったんですけど、そうですね、本当に個人技が素晴らしいので、そういったところでまずディフェンスでやられないことを試合前に意識したので、まあここで守れないですけど、まあチームでしっかりディフェンスして、リバウンド取れたっていうのが、まあすごく大きかったかなと思いますし、まあでもまだまだ自分もゴール下のシュートを落としてたりだとか、そういったところでのイージーミスっていうのはたくさんあるので、まあそういったところはしっかり修正していきたいなと思います。戸花から三好、時間がない、山本、このシュートを決めました。中にはステファニー、逆サイドにエブリンもいます。ソハナ打っていきました。トヨタ自動車16点のリードとなっています。エブリンが開きました。ステファニーからソハナです。ソハナが決めます。エブリンのシュート、この距離でも打ってきますからね、三好選手 ね2ポイント、このシュートを決めました三好。エブリン抜いていく、ここは伝送守りましたが、ステファニーのシュート、66対57、トヨタ自動車アンジェロックスが勝利しました。昨日は自分たちの、良さだったりとか持ち味っていうのを全然出さずに終わってしまったので、まあ、久しぶりの試合っていうのはあったんですけど、まあ、でもそれを言い訳にしたくないよねってことで、みんな気持ちを切り替えて今日できたことがすごい良かったと思います。昨日はリバウンドを取られすぎてしまったので、まあ、そこの部分をファイトしないことにはやっぱりトヨタ自動車らしいプレーっていうのは出ないんですよね。なのでリバウンドしっかり戦う
あのコンタクトを嫌がらないっていうところが今日はできたかなと思います。自分はリバウンドが昨日そんなにオフェンスリバウンド取れてなかったから、それ積極的に行けば取れると先輩から声かけてもらって、まあ、それを信じて行く行ったので、それで取れたからこれで続けるように頑張ります。高弘さんはもう本当に見て学ぶ人なんで、相当集中しながらもうやる切るしかないかなと思って、すごい人だからそういう人に一緒に試合やれるのが、まあ確かにこういう場面しかないから、できるだけ自分が出た時にもう 100% で頑張るようにしていました。バスケから外に出してのスリーポイント決めました。走ります。宮崎から合わせて最後は上川でした。渡嘉敷強い。ショットクロック10秒です。渡嘉敷のシュート、時間が少なくなってきた。渡嘉敷、渡嘉敷よく見ていた。よく見てましたね。岡田が走って、いや宮崎こういうところ見逃さない。あのフォーサーフルといった3人が活躍しているので ね、 そうですね、はい、チームも勢いづいてくれるといいですね。エレオス粘ってつないでいます。宮崎自分で持っていきました。スリーポイントを打ってきますが、このシュートは外れて試合終了となりました。久々の試合だったんですけど、まあ、久々に自分の持ち味が出せてよかったかなっていうふうに思ってます。やっぱりずっと調子が上がらないでこのシーズンやってたので、もう本当にこう最後まで諦めないでもう後半は頑張ろうと思ってたので、まあ、ああいうところでこう苦しい時に自分が点取れたっていうのは、まあ、本当に成長したところだなって思いますし、これからも続けていきたいなっていうふうに思ってます。長いことボール下で宮崎選手のシュートみたいなシーズン何回かありましたけど、あの辺りはあまり見られなかった。そうですね、ゴール下でほとんどボールもらうことないので、まあ、ちょっと緊張はしたんですけど、ちゃんとゴール下決めれてよかったです。みんながね、私がパスしてくれたシュートをしっかり決めてくれたので、あのおかげさまでアシストが増えたんですけど、あとはあのやっぱうちの強みであるあのツインタワーっていうところで、やっぱ相手は1人絶対小さくなったりちょっとパワーが落ちるので、そこをついていければいいなと思ってたので、うまくそこであのハイローだったりあのローポストにみんなやってたら自分のハイポストのジャンプシュートっていうのが打てたので、本当にあのそういう意味ではいいバランスが取れたのかなと思います。宮田選手、第1チームで終了。宮田選手、どうでした？アースは自分の後輩でもあるので、まだまだ負けれないなっていうのは思ってます。あとは、まあ、多分このダブルリーグの中でアースのことは一番知り尽くしてるんじゃないかな私がって思ってるので、はい、まあ、楽しかったですね。まあ、自分相手に攻めるんだったらもっと頑張らなきゃダメだぞって後で言ってやろうかなと思ってます。宮崎、このパスは乱れて篠崎が奪いました。走って篠崎持っていきます。最初の得点、おお狙っていた。この富士通が得点、27対27です。町田から合わせて栗林得点。篠崎のスリーポイント、リバウンド宮澤、リバウンドショット、宮澤スリーポイント、やっと来ましたね。来ましたね。宮澤オコエ、オコエアタックしていきます。おー決めました。ここで試合終了となりました。ゲーム数は72対57で富士通が制しました。もう
本当にもう今日は打ち続けようって思ってて、もうシュートチャンスがあればどんどん打っていこうって思って積極的に打ちました。あとディフェンス面は昨日インサイドを簡単にディープにシールされてしまって、そこでもうやられてしまったんで、今日はまずもらわれる前のディフェンスをしっかりとやろうっていう風に入りました。それが今日は良かったんじゃないかなって思います。いや本当フルス対決ということで、本当なんだろう、試合やってても楽しいですし、まあ、昨日もああいう展開だったんですけど、なんか内心ワクワクした気持ちでずっとやってて、で今日はそれプラス勝ちっていうのがあったんで、もう本当に嬉しくて、もう終始ニヤニヤが止まりませんでした。やっぱりみんながバランスよくこう誰かに入るんじゃなくて、みんながバランスよくこう得点取ることができるっていうのが富士通の良さだと思うので、まあ、それをしっかり自分は活かせるようにプレーしてましたし、まあ、大事 なんか得点がないときに、まあ、自分は攻めていこうという気持ちで今日はやってました。まあ、そこでリバウンドダイブ頑張ってた宮川選手が大事なところでスリーポイントを打ってくれて、チームもまたそこで盛り上がったのかなと思うんですけど。そうですね、やっと来たなっていう気持ちであったんですけど、まあ、でも、まあ、明日も絶対勝ちたいという気持ちもあったと思いますし、まあ、スリーポイント調子良くなかったとは思うんですけど、まあ、しっかり最後自分のリズムで打ち切っていたので、まあ、自分は結構信じてパスは出し続けました。もうちょっと3シーズンぶりですね、栗林選手も出てきて、町田選手からのアシストの結果とか、確か本当そういうシーンもありますけど、そういったのもチームとしてはいいやり方かなと思います。そうですね、やっと復帰してくれたので、後輩ですし、まあ、なんとかこう得点につなげれるようにプレーしてましたし、まあ、それがしっかり決めきってくれたので良かったなと思います。まだ上位チームとの試合が続くので、まあ、もう一回こうチームとしてレベルアップできるように、でその次にプレーオフも待ってるので、まあ、そこでもう一段階こうチームとして成長できるように頑張っていきたいと思います。